やるか。光月おでんはワノ国で生まれ育った。この国を知らずしておでんは名乗れない。ストップ、イーグルパンダ。誰かが暴れてるみたいだ。騒ぎになる前に止めないと。ここにいるみんなを楽しませるから。よし、スネークマン。敵を成敗するのもまた万有だね。こんなところにも面白いものが。ワノ国はどこまでも奥が深い。この強さはおでんにも引けを取らない。なんて美しい桜なんだ。もっと近くで見てみたい。ゴムゴムのエオレックスバズーカ。まさにワノ国の象徴だよ。敵を成敗するのもまた万有だね。あっちにもうずうずする何かがある。つわものの存在をカードが告げている。ここは僕
僕に任せてほしい。ローマンに頼るまでも。見たか真打ち。君程度に僕は縛られない。敵を成敗するのもまた漫遊だね。しまった、このままでは何もだ。飛び六方が潜んでいたとはね。でも漫遊の邪魔はさせないよ。ダブルカルバリキングコンデカ。この橋、趣があるな。ワノ国の侍なら避けては通れない。橋の上での真剣勝負、侍なら干渉しないとね。いいかしら。ああ、行くでござる。
兄さんも助け立ちできてよかった。君は上々でござる。この強さはおでんにも引けを取らない。うわ、あっちから冒険の匂いがする。こうなったらやるしかないね。連れ戻してやる。バカ息子が。たとえ考えであろうと、僕の蔓延を止めることはできない。ワノ国随一の文化、相撲。おでんなら横綱も目じゃない。スネビの陣営も今再び参上伝わった。おでんである僕としては、土俵で負けるわけにはいかない。スネークマン。この強さはおでんにも引けを取らない。こういう時おでんなら。そうだ。敵を成敗するのもまた蛮勇だね。
国を統一したぞ。僕以上の光月おでんは存在しない。何度失踪する気だバカ息子。お前は俺から逃げられねえんだよ。アキラが全てを。よし、見たかカイドウ、僕は漫遊を通して成長したんだ。お、楽しそうじゃねえの。俺も混ぜてくれ。バウンドも本物の光月おでん。心ゆくまで漫遊できた。もう僕は世間知らずじゃない。